それ。まずまずだな。それ。よし、ゲットだ。それ。まずまずだな。それ。よし、ゲットだ。それ。よし、ゲットだ。それ。よし、ゲットだ。それ。まずまずだな。それ。まずまずだな。それ。よし、ゲットだ。それ。まずまずだな。それ。よし、ゲットだ。それ。まずまずだな。それ。まずまずだな。それ。よし、ゲットだ。それ。いいのがかかったな。それ。まずまずだな。それ。いいのがかかったな。それ。まずまずだな。それ。まずまずだな。それ。
まずまずだな。それ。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 やった。大物だ。それ。よし、ゲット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 だ。それ。いいのがかかったな。それ。まずまずだな。それ。よし、ゲットだ。それ。よし、ゲットだ。それ。よし、ゲットだ。それ。
いいのがかかったな。それ。まずまずだな。それ。まずまずだな。それ。まずまずだな。それ。よし、ゲットだ。それ。まずまずだな。それ。爆鳥遊戯ウィズ また会おう。
なんとか超えられたな。意外と人が少ない感じですね。
ちょうど入れ替わりの時間かしら。けど好都合だわ。これが全部サーバー端末か。このどれかに神様アプリが入ってんだな。ええ、ここまで来れば。
見つけたわ。このゲートの向こうに元凶が待っているはず。葵さんの精神もそこに囚われてるんですね。よし、早速。だったら僕はここまでだな。ゆうきくん、さっきから妙に静かだったが、いいのか？まあ、引きこもりの不登校児なんてさすがに足手まといだろうしね。そんな真似をするほど僕は無鉄砲でも無謀でもない。身の程をわきまえるのも能力のうちってね。だそうよ。そこでなんで俺を見んだよ。ちょっと耳が痛いですけど。僕は自分一人だけで生きていけるとずっと思ってた。小さい頃から天才なんてもてはやされて、自分以外の人間はみんな見下して、それこそ自分のことを神様だと本気で思ってたくらいの痛いやつさ。ゆうきくん、でも結局今回僕は何もすることができなかった。僕のせいで姉さんが危険な目に遭って、それを見ていることしかできなくて、ハプニングにみっともなくうろたえて、ずっとあんたたちに頼りきりでバカにしてサボってた学園にはあんなすごい本物の天才がいて、正直自分の未熟さを徹底的に思い知らされたよ。そう。いきなり首相になりやがって。ついていけないのははっきり言って悔しいけど、どうか姉さんのことをよろしく頼む。あ、この光はルートカルバリーレイズ。ソウルデバイスか。じゃあ、ユウキくんも的確さ。土、そして意志のもとに自在に操れる霊視覚ね。ソウルデバイス的確者だってありえなさすぎる。なんで扱い方までわかるんだってんの。いつの間にかゲートってのも見えてるし。で、どうする？お前がその気なら全力でフォローしてやるぜ。あ、うん、私も力を貸すよ。一緒にお姉さんを助けよう。ああ、よろしく頼む。勝手に決めて。まあいいでしょう。今さら二人も三人も変わらないわ。行くわよ。準備はいいわね、あなたたち。はい。
方ないな。船、はい、よっ、僕のターンかな。
ざまあ見ろってね。ごめんな。しかしシロニア、お前意外と動けるじゃねえか。まあ運動はできないんじゃなくて、いないだけだからね。少しは余裕が出てきたみたいね。ここは僕のターンだ。
から面白そうじゃん。なんとか倒せたか。強大な気配、来るわ。く、雲の化け物。こいつが神様アプリを侵食してたっつー元凶か。文字通りのバグってわけか。笑えないジョークだね。この声は、あの中に彼女の精神が囚われているのね。だいぶ弱っているみてえだ。早く助けないとヤバそうだぞ。待ってろ姉さん、僕が絶対に助ける。Change
けよ。さあ、まだまだ行くわよ。
さん、よかった起きたんだな。びっくりした。ってユウくん、そっちからかけてくれるなんて久しぶり。お姉ちゃん嬉しいわ。言ってる場合かっての。体は大丈夫？痛いところとかない？ん？むしろなんだか調子いいくらいだけど。あ、もしかしてユウくんが疲れて寝ちゃったお姉ちゃんをベッドに寝かせてくれたの？もうなんだかんだ言っていつも優しいんだから。さすがにのんきすぎるでしょ。もう大丈夫みたいだな。本当に良かったです。異界の反応も消えた。これにて任務完了ね。やれやれ、どうなることかと思ったが、神様アプリについてもなんとかケリがつきそうだな。篠宮君のアフターケアが良かったと言うべきでしょうね。サーバーにあった神様の言う通りのシステムはあの場で完全に消去された。その上ユーザーの端末全てからアプリを消してしまったなんてね。ダウンロード履歴を利用した自動ハッキングツールだったか。ったく、手段を選ばねえにも程があるっつ。ま、結果オーライということにしましょう。今後の被害の可能性も消えて事件は完全に解決したんだもの。しかし今回の事件はさすがにとんでもなかったな。まさかネット上のアプリをあんな風に暴走させるとは。やれやれ、異界ってのはつくづく計り知れねえぜ。未だ星の数ほど多くの謎が残されているわ。明らかになっていることなんて私たちですらほんの一握り。あなたもせいぜい気をつけなさい。今後も関わるつもりならね。えいへい、たくこの秘密主義が。コウ先輩、アスカ先輩。よう、ソラ、どうしたそんな慌てて。急いでお伝えしたいことがあって。教室にいなかったからつい探し回っちゃいました。ん？なんだか嬉しそうにしているわね。こんにちは先輩方。篠宮、お前投稿してきたのか。やだな、何を驚いてるのさ。平日にきちんと投稿する、学生として自然な姿じゃない。あのな。私も本当に驚いちゃって。これからはちゃんと投稿することにしたの？まあね、例の通知も渡されたことだし。あんたらみたいなのがいるなら学園も面白そうだって思ってね。そうか。それと今後異界関係で何かあったら手伝ってあげるよ。僕みたいな天才的な頭脳を持つブレーンは必要だろうしね。たく、お前全然懲りてないだろ。改めてよろしくね。まいったわね。ネメシスの人間である私が一般人の協力者を増やして悪くないだなんて。
山岡さん。奥のテーブル片付け終わりました。じゃあお言葉に甘えて。おいしい。いえ、私から言い出したことですし、ご厄介になっているんですから、これくらいはさせてください。ネメシスの一員として、その程度は当然かと。シカゴロは異界サーチなど一部手を借りたりもしてますし、そういう意味ではむしろ時間を持て余しているくらいで。別に大したことでは。明日は学校ですし、そろそろ自室で休みます。ごちそうさまでした、山岡さん。おやすみなさい。これお願い。起立。で、
霊剣使いか。今の私には過ぎた呼び名だわ。このゲートは、あの時の？やはり、今まで見たことのない形状だわ。どうしてこんなものが？ある意味、ちょうど良かったかもしれないわね。心で取り戻すとしましょう。時坂君たちがいない今、遠慮する必要もない。アスカ、アスカ、第一拘束術式解放。